どういうこと？バレットのユーロボックスあるからうまくないねんけどな。この後猫が AK にしてよ。俺こっち AK 持ってんだ。だから金がない。他で AK に持ってこうか。あれ真っ白なってない？ならんかったな。あ、その距離じゃならんのか。なんか10メートルでなるとか聞いたことあるから全然距離じゃ足りてなかったんか。でやっぱ M4 はタイマーの動画は全部削除やな。なんでそうそうや。猫が活躍した動画なんかアップロードしても意味ないわ。そんなことない。さこなんちゅう言い方。残念ながら今のも光ってない。いや別に目つぶし目的で投げたわけじゃないから、あれ目越しでも食らうんかなーって。いやだって明らか届いてなかったやん。強いんすわ。どこがやん。決勝は強いんすわ。初段やな。どけたと思ったのに。初段やな。頑張ってんな。どんだけやってたら死ぬって話。判断か。普通死ぬやろそんだけ当てたら。どうなんやろ。大変ねん。合っとると思いたいけど。あ、それは多分俺肘置きやからやと思う。多分な。あ、全然当たる。いやー、敗戦しなー。なんかめっちゃ無駄打ちなくなってもたわ。全然残番数見てなかった。
無理っすわ。頭当たらんかった。当たってない。頭自体に当たらんようになってきまってるわ。無理や。あの体力は無理やわ。同じ武器使ったら勝ったわ。はいはい。賞味 AK で負けるなよと思うけどな。じゃあ AK 持ってこいや。おい、はい、もう AK 持ってこい。ほらほら。いちいちログインし直さなあかんのかな。めんどくさいわ。